ケーブルテレビをご覧の皆様、塚田健二です。ラーメン大好き、食べるの大好き、三宅智子です。ということで、なんとともちゃん、はい、みんなのラーメン10周年目に突入いたしました。いやラーメンの番組で、これラーメン日本で初めてですよ。ラーメンバラエティっていう枠で10年続くって、これ快挙ですね。なかなか10年続く番組ないですよね。そうですよ、すごい番組になってます。頑張りましょう。ということで、まあ春の季節になりました。本日のオープニングなんですけども、善光寺のですね、お膝元にあります、東町にあります善光寺プリンさんからお送りしております。ということで、お世話になります。ご紹介いたします。善光寺プリンの三原さんでございます。こんにちは、善光寺プリンの三原でございます。当店はですね、茶室付きのプリン専門店で、昨年の6月28日にオープンいたしました。プリンのお味は結構和素材を使ったものが多くって、特徴としては究極の滑らかさを追求したプリンでございます。ぜひご利用ください。うわー、究極の滑らかさということで、なんか朝一からテンション上がります ね。しかもこのいろんな種類があるっていうのが嬉しいですね。いいですね。じゃあ早速ですけど、三原さん、はい、あのどのプリンをね、おすすめなんでしょうか。はい、ですね、全部おすすめなんですが、その中でも特に、はい、やはりあの当店の一番人気商品は、はい、こちらのオリジナルでございます。はい、これがあの一番スタンダードなお味で、はい、牛乳と卵を感じていただける、はい、とてもあのコクのあるプリンでございます。なるほど、はい、じゃあこちらは初めての三宅さんにね、はい、ぜひ食べていただきたいですね。いただきます。いや、うまそう、美味しそう。いただきます。本当に滑らか。 ありがとうございます。卵と、うん、牛乳のコクほんとしっかり感じられますね。はい、そうなんです。少しバニラを入れてますので、はい、あの香りが立ってとても美味しいです。なるほどね、はい、これ間違いない鉄板の美味しさですよね。じゃあちょっとこの専用のね、これね、プリンによって全部ねカラメルが違うんですよ、シロップが。こちらはオリジナル専用のカラメルソースでございます。カラメル、はい、あ、ね、全然味変わりますね。塚田さんはですね、もう結構お召し上がりいただいてますので、はい、もういつも来てますからね、はい、こちらはですね、発売したばかりの期間限定販売の桜プリンをお召し上がりいただきたいと思います。まだ食べてないですよ。はい、ぜひお願いします。ぜひじゃあこちらをちょっといただきたいですね。はい、この桜プリンは、はい、あの桜の時期のみ、はい、4月の、まあ、長くても中旬くらいまでの販売でございますので、これ放送中になくなっちゃう可能性があるんで、ありますね、見た方はね、早めに、4月上旬ですからね、早めにゲットしてください。このね、ちょっと薄いバイオレットのこの色合いね、あー、春の香りがします。おいしい。あの桜のプリンを作る上で、うん、もちろん桜のお味が出るものは入れてるんですけども、はい、それとともにあの桜餅によく使用されている、はいはいはい、あの塩漬けの葉っぱの成分もちょっと入れているので、はい、なるほどね、はい、あの本当に桜餅を食べてる時のあれと全この風味がカチンと一致するんで、これね、あ、桜食べてるって感じがしますよ。 ありがとうございます、いや素晴らしい、うん、もうないじゃないですか。でもないですよ、美味しくて、うん、あっという間でした。ちょっと違うやつもちょっとどうもしよう、はい、食事といいですか、うん、ほうじ茶、抹茶、紅茶ということで、ぜひともちゃん、はい、ほうじ茶からね。いいですね、もうね、何やってんの、これプリンの蓋をちょっと伊達政宗風につけてみた、バラエティ番組ですから、はいはい、そうですね、ぜひ召し上がってください。はい、ほうじ茶いただきます。うん、うん、どう？どう？あ、すごい、結構しっかりほうじ茶の香りが、うん、香ばしくて、はい、なるほど、続きまして、お抹茶、うん、いただきます。俺ね、抹茶も大好きなんですよ、これ。ありがとうございます。いかがでしょう。あ、すごい、抹茶も濃厚で、宇治抹茶を使用してるんですけども、うん、かなりたくさん使っていて、うん、抹茶の苦みがあるので、うん、抹茶を好きな方はすごい好きだと思います、うん、なるほど。もうあの苦みが苦手なお子様は食べれないというくらいすごく使ってるので、うちのプリンの中でも一番大人の味かなと思っております、
じゃあ続いて締めの紅茶。紅茶、うん、いかがでしょうか。なんかどれも味がすごい濃厚で、はい、それぞれの味がちゃんとしっかりしますね。ありがとうございます。美味しい。さあということでともちゃん、朝からもう至福のプリンを食べて、テンション上がってきましたね。上がってきましたもん。じゃあ元気に行きましょうか、はい、今日も、はい、行きますよ。みんなのラーメンスタートです。春といったらこちらのコーナーでございます。信越麺戦記が今年も開催されます。なんと11年目を迎えまして。おー、長いですね。そうなんですよ。この番組よりさらに長いですね。長い。新時代ご当地ラーメン開催のショーということで、まあ今年平成が最後、4月で最後で新年号になるということで、まあ平成を駆け抜けたラーメンたち、そして新たなる年号、新たなるご当地ラーメンをご紹介するということで、今年は開催いたします。ということで早速ね、どんなお店が来るか、紹介していきたいと思います。まず今年の信越麺戦記、4月25日から5月1日までの前半戦は、北は北海道、南は福岡まで、県内外の実力派ラーメン店が出揃います。まずはこちらでございます。ドン、北海道の名店ですね、札幌の国民食堂さん。ここね、信州初登場。お、今回は北海道らしく北海道味噌ラーメンで来てくれるということで、まあ本物のね北海道ラーメンが食べるということで、ぜひ皆さん食べていただきたい一品でございます。そしてこちら、続きましてダン、山形から来ました庄内ですよ。もうこの庄内ラーメンというのはですね、あっさりした、体に疲れがない、スーッと入ってくる美味しいラーメンですけど、その中でもね、月系というお店の中でも、もう元祖、ワンタン麺の満月さん、これはね、ぜひ食べていただきたい一杯でございます。はい、ワンタン麺いいですね。とろとろふわふわね。そしてダン来ました、もう新潟の、まあラーメン職人の中でやっぱね、トップ5に入るぐらい職人技巧派のエライムさん、これ2回目の登場なんですけども、もうね文句なしのうまさです。ライミさん、鶏豚カニ煮干し、うん、ちょっとどんな味がするか、まあ、本当にね、新潟ラーメン王国の、まあ、先陣を切って引っ張ってきた方の一人なんで、これはね間違いなく美味しい一杯になってます。ぜひ食べていただきたいということでございます。そしてもう一方、新潟イケイケのね、蓬莱軒同士のコラボということで、これ2店舗で推してきたということなんですけども、今回は背脂生姜醤油、新潟のなんかご当地ラーメンで背脂ラーメン、はい、で長岡のあっさり醤油、この2つのご当地ラーメンを重ねて推してきたというね。チャーシューが美味しそうですね。ね、これね、チャーシューずるいですね、うん、これ食べたくなっちゃいますからね。そしてじゃん、来ましたこちら、ダーン。もうね、いでたちは気はついですけども、ドトンコです。豚骨発祥といったらですね、もう福岡県の久留米市と言われてまして、久留米の名店でございます。もうね、もう何も言う言葉はないです。もうザ・九州ラーメン食べたかったら、ぜひこれを食べていただきたいという、一杯でございます。はい、そしてなんと長野からですね、私ドン、東京のナギさんとコラボさせていただくんですけど、はい、今回はね、僕あのカップラーメンを発売、ナギさんと過去にね、はい、カップラーメン発売してるんです、2014年に。そのカップラーメンのリアルバージョンということで、もうね、もう濃厚な鶏白湯に、もうナギ風の煮干しがガーンと効いた。なるほど、ね、ここでしか食べれない、ぜひこれもね食べていただきたいということで、はい、はい、そして続いて後半戦は5月2日から8日までの1週間、こちらもめったにお目にかかれない実力店に加え、ここでしか食べられないコラボラーメンも注目です。コラボでドン、北海道来た、マルガビヨンドさんということで、まあ、北海道のお父さんの代から超人気店なんですけど、さらにお父さんを超える勢いですね、まあ、今札幌ラーメン市を引っ張ってるお店なんですけども、北海道なんでやっぱり味噌ラーメンでこうしっかり美味しいもの作ってきてるので、まあ、ラーメン王国北海道グランプリうまい店ランキング総合1位ということで、まあ、期待の一杯になってます。ぜひ召し上がっていただきたいと思っております。
東京からドーン、ドミソ鶏がむしゃらということで、宇和島の高級魚マダイのスープと鶏ガラをじっくり炊き上げて作ってる鶏 100% のまろやかスープ、見るからに上品な品のある味。女子どうですかこのビジュアル。大好きですね。ね、これ女子が好きそうなビジュアルになってます。はい、ドーン、マコトヤジャグジ、まあ、ジャグラさんというお店なんですけど、マコトヤさんはパイメンさんというお店なんですけど、もうみんなチャーシューめちゃくちゃ推してますね。やっぱチャーシューボンと写真に載ってると食べたくなりますから ね、ぐーっとなんかあーって なりますからね、まあ、このね男らしい2人でいっぱい、ここもねぜひ食べていただきたい、いっぱいでございます。出ました、ドーン、空の肉そばということで、もうね新進系の店主です。今の東京のラーメン業界を引っ張ってる、まあ、最先端の店主なんですけども、これ長野に初登場、まあ、本人曰く最初で最後かもって言われてるんで、ぜひね宮崎千尋のね空の色ワールド味わっていただきたい。はい、ということで、そしてダーン、京都の超人気店来ました、背脂の神。もう見るからにね背脂の神って感じですけども、鉄板でジューシーに焼き上げられた中落ちカルビ、使いますかラーメンに。中落ちカルビ、そう、これはね結構今大人気のお店で、長野で食べれるなかなかレアなお店、ぜひこちらも召し上がっていただきたいなと思っております。そしてなんと私2週目はですねこちら、今年ね、はい、1月に発売したカップラーメン、焦がしニンニクある濃厚、鶏豚骨、こちらの、まあ、リアルバージョン。なるほど、あのね、そうそう、出たばっかりのカップラーメンのこのねリアルバージョン、まあ、これもねもうこの期間でここでしか食べれないのでぜひ食べていただきたいと思ってるんです。博多新聞さんですか、このマー油が乗って豚骨と鶏、はい、そうでございます、食べるの、はい、召し上がっていただきたい。そして5月9日から12日までの4日間、今年の麺戦記のラストを飾るのは県内有名店の限定コラボなどが登場する信州麺友会祭りです。無我夢中ととんちき麺のダブルスープが完成ということで、焦がし油と厚切りチャーシューがインパクト大というこちらの作品、そして黄金に輝く中華そば、素材を生かした至高の一杯、鶏と煮干しの黄金中華そばとラーメン、白金さんの作品です。これね両方ともまた美味しそうですよ、うん、ね、金と黒ということで、こちらの見てもおすすめです。そして出ました、ドーン、愛用寺ラーメン東京ラーメンショー2018年バージョンということで、あの東京ラーメンショーで作った愛用寺ラーメンがなんと、信州の面積で食べれるということで、7代目スケアさんから、こちらが出ます。これ食べに行ったんですけど、はい、食べました、食べました、すごい美味しかったです。美味しかったですか、じゃあぜひ皆さんに。あともう1店舗ですね、4店舗が集結、濃厚豚骨ガツン煮干しガツン、濃厚煮干しグレイ、大干しつば九郎さん、それから真面目屋さんと丸蜜中華そば、もうねロックな4店舗、ね、コラボして作ってくれた、これもぜひ見逃すです。そしてこちらでございます、ダン、濃厚極太最強豚骨魚介つけ麺、上田最強ストロング混合節つけ麺、なんだかややこしいですけどね牛森屋めんめんさんと上田ラーメンハチさんのコラボということで、つけ麺がきます、うまそうですね。そして渾身の豚骨スープと熟成寝かせだれ、極上の一杯、ズンパチハルピということで、これどんだけズンパチさんコラボしてるの、これ2店舗でもズンパチさんが信州麺友会祭りもですね、もうどこも外せないラーメンとなっております、はい、ということで、はい、三宅さん、はい、一通り紹介してきたんですけども、はい、どうですか今年の麺戦記。いやもう結構食べたことないお店がすごい多いので、うん、ぜひ食べてみたいですね。ですよね、はい、うん、北海道とか福岡とかなかなか行けないところ、なるほど、普段行けないところ、普段行けないところとかは、うん、食べてみたいです、抑えたいですね、はい、ただ三宅さん東京にいらっしゃるんで東京のラーメンを ね結構食べてるんですけど、まあ、信州の人たちは逆に東京の最先端の平成最前線みたいなやつ食べてないんで、ぜひ食べていただきたいし、麺友会祭りもですねやっぱ毎年毎年皆さん気合が入ってて、
どんどんコラボってその時しか食べれないっていうのがいいですね。そうなんですよ、そうなんですよ。もうここを逃したら、すべて食べれないラーメンとなっておりますのでね、ゴールデンウィークはぜひ、あ、どっか行くとこ、どこ行こうかなって迷った時にはですね、ぜひ皆さん松本の、イオン南松本まで、ね、来ていただきたいなと思っております。ぜひよろしくお願いいたします。今年の信越麺選機は4月25日から5月12日までの18日間松本市のイオン南松本店で開催します。ぜひご来場ください。ラーメン巌流島信州ラーメンチャンピオンシップシーズンファイナル、よっしゃー。さあそういうことで巌流島、はい、9年続いてまいりましたけども、今年がファイナルということでございます。今年は今までのチャンピオンが出てきて最後のチャンピオンを決めようかという戦いなんですけども、うん、なんと8人中ですね、4人の方が忙しくて出れないとあれ今ね、いろいろ人不足で大変なんです、この業界も。すごい楽しみにしてたんですけどね。4人のチャンピオンはシード戦で決勝前に上がってきます。なるほど。そして今までできなかった8名、優勝できなかった8名の方がですね、最後のチャンピオンの座をかけて戦っていくということになりました。私の手元にですね、勝手に決められたいつも誰にも相談なく、そうなんですね、決められている可能性があるんですよね。そうなんです。たまに勝手にやってるんでちょっと出れませんという人がいるんで、その時には代わりの人が出てきたりしますということで、はい、まず1人目の選手から発表します。はい、この8年間数々の名試合をやってのけてくれました。まずラーメンズンパチ堀江選手、優勝してないですね。まだ優勝してないです。四天王のうち2人優勝してるんですけど、2人優勝してない、その1人が堀江選手ということで、もう堀江選手はね、無冠の帝王と言われてますからね、もういつ優勝してもおかしくない状態になってます。さあじゃあ早速トムちゃん引いてもらってもいいですか。はい、じゃあ早速堀江選手からどこの枠に入ってくるんでしょうか。はい、お、はい、お、いいですか。さあどうぞ。はい、ババン、4枠に堀江選手が飛び込んできた。そこに僕はズンパチさんと言えばいいですね。そこにズンパチさん4枠に入りました。ズンパチと、はい、はい、続きまして2番目の選手の発表です。2番目の選手は、はい、この人のパフォーマンスも最高です。名将がむしゃら斉藤選手。斉藤選手いいですよね、いつも楽しみにしてます。さあ斉藤選手はどの枠に飛び込んでくるんでしょうか。はい、さあ、はい、どどん、ババン、はい、8枠、8枠に斉藤選手がむしゃらさんが入ってきましたね。斉藤選手もかなりパフォーマンスがね、もうね、僕本当にのりちゃんにはずっと決勝まであのパフォーマンスみたいで上がってほしいくらいいつも楽しんでおります。さあ続きまして3人目の選手発表です。この人も新鮮のように現れて強かったです、うん、ナポリ杉田選手。ナポリさんもね、実力派なんでかなり強敵です。さあナポリさんは何番目に入るんでしょうか。はい、ドン、お、1枠ナポリさん、1試合目ですね。お、軟心中心、うまいことさばけ始めてますね。はい、いいですね。さあまだ相手が決まってませんからね。さあまだ相手がね、決まってないんですよ、素晴らしい、さあ続きまして4番目の選手発表です。はい、こちらもメキメキ、最近もうね、ラーメンがめちゃくちゃ美味しくなってます。お、トンチキメン、お、柳沢選手、さあどの枠に入りましょう、入りますでしょうか。さあ聞いてください。ダン、7枠にトンチキメンさん入ってきました。ガムシャラさんとですよ。おっと、これは東進南進対決になりましたね。トンチキメンさん、はい、こちらの枠が決定しました。はい、爽やかな香りと優しい甘みで心軽やかに、サントリーイエモン。さあ5番目の選手発表です。はい、もうこの人も巌流島を語るならこの人しかいないでしょうという選手ですね。ブスモリアメンメン、あ、すみません失礼いたしました、はい、ブシモリアメンメン青木選手です。お、すごい、こう言ってもうね、もう彼女はもう巌流島でラーメン作るのがどんどん実力上がってたっていう素晴らしい選手ですからね、この人がどこに来るか、うん、
この人も屈強です。いつもかなり準備してきますからね。そうですよね、今年最後だから気合いますよ。 はい、さあどうぞ。ドン、2枠に入ってまいりました。ナポリさんとですね。おっと、これはすごい対決になりましたね。1試合目からこれは大変ですよ。はい、ここでございます。さあこちらに入ってまいりました。さあそして6番目の選手発表です。この人もよく戦ってくれております。名将さくら金子選手です。さあどの枠に飛び込むでしょうか。さあ安養寺ラーメンの優、さあドン、来ました。5番目。おい、まだね、そう5枠はまだ誰もいない。5枠はまだ誰もいません。はい、はい、さあそして続いての選手はですね、7番目の選手、はい、この人も実力派でございます。はい、ラーメン白金白坂選手でございます。さあこの残りの枠のどちらに入ってくるか、本八さんか桜さんかの相手になります。さあどちらに入ってくるか、はい、どどんどどん、3枠に入りました。おっと、これは究極の指定対決と言っていいでしょうか、身内対決になりましたね。さあいきなり、はい、松本エリア潰し合いがあるということで、さあ最後の選手はもう一人、この方を忘れているんではないでしょうか。やっぱり四天王のもう一角、実力派麺匠文蔵佐野山選手です。最後は引かずともその枠に、おっとここもこれはすごいですね。これも柵の潰し合い、これはね2試合目と3試合目が同地域から1人ずつ上がってくるということで、まあいいんじゃないでしょうかね。同じいろんなエリアから1人ずつ上に上がってこれるっていうので非常に面白い戦いになってるんじゃないかということで、今年の巌流島もですね、最後のチャンピオンが混ざったチャンピオンの中のチャンピオンを決めようという最高峰の戦いになります。真のチャンピオンオブチャンピオンが決まるこの熱い巌流島、ぜひ新州の皆さん楽しみにしていてください。以上、ラーメン巌流島でした。期間限定、夜景と夜桜が一度に楽しめる長野市城山公園の花見茶屋みおう。雨でも安心の花見茶屋でお花見しませんか。ご予約はこちらまで。みんなのラーメン企画会議。さあ、番組の方ですが、まあ、いよいよ10年目を迎えまして、まあ、今年もね締めくる10年ですから、いい企画をどんどん皆さんに出していただいて1年楽しい番組にしたいなと思って皆さんに相談するんですけども、普通でいいでしょ。何その三宅さん、えアパの社長みたいな感じ。やってるじゃん社長、社長そ, う、その締まりのないリーゼント、そうですか、すっぱりです、はい、そしてケーブルテレビの偉い方なんですこの落ち着かない感じの雰囲気、普段もし偉い人なんですよね。偉い人に見えないっていうねさあそういう中ですけども、はい、まずお一人ずついろんな、まあ1年間やりたいことたくさんあると思うんですけども、はい、うん、一つ頭に思い浮かぶのを、まあ、あの先ほど書いていただきました、皆さんね、はい、じゃあ三宅さんの方からですね、一つずつ発表していただきたいなと思います。じゃじゃん、はい、はい、アシスタントオーディション、お一応あの今年最後ということで、はい、次期ねアシスタントを、はい、もうこの1年の間に決めてしまおうという企画です。宮城さん直々に、直々に私が育てます。なんかすごい。いや確かにね、ともちゃんって花があるし、こう何やらしても大食いやらしてもなんか幅が広いじゃないですか。でともちゃんの代わりになるアシスタントってやっぱりこのくらい1年かけて育成しないとダメだろう。可愛くて、でラーメンが好きな、ああいいですね。そしてね、ちょっと面白い感じの子がいいですね。はい、それをぜひね三宅さんにねやっていただきたい。いいですね、この企画非常にいいです。これもう採用したいぐらいですね。素晴らしい。続きまして、誰かどっち発表したい人いますか。じゃあ僕いきますか、はい、題しましてです、はい、題しまして
じゃじゃん、貧乏脱出大作戦。どっかで見たことあるような感じじゃないですか。こういうことですね。貧しい店主を救え。ちょっと待って、あのですね、これあの本当に真剣ですよ、あの本当に今あの不景気ということでですね、困ってるお店がいっぱいありますので、ちょっと待って、そういう店主の方たちを私は救ってあげたい。ちょっといいですか、うん、一言言わせてください。君のことやないか。私を救って、私を救って企画みたいになってるじゃないですか。そうなんです、番組を送って、まず、なんかよろしくお願い。床屋行った方がいい。そうですね、それ床屋行く金もないからね。床屋行くお金もない。3万台をくださいっていう。さ、でもいいです、でもいいです。これはね、この場はすごい盛り上がってますけど、却下です。ダメ、ダメですか。バツでお願いします。ダメですか。さあ、そして、セボンタさん。はい。じゃあ、いい曲お願いしますよ。よろしいですか。はい。もうね、たくさんあって悩んだんですけどね、一つ選びました。真面目に考えてくれたんですね、はい、真面目に考えたんですね、はいはい、貧しい店主を救え。これはそれもこれダメです。これダメです。これダメです。これはもう今却下です。それ却下になったばっかりですよ。はい、もう考えましたよ、はい、これいい企画ですね、はい、いきますよ。はい、はい、じゃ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 ん、ドン。お、お、ラーメン屋育成プロジェクト。ラーメン屋育成プロジェクト、素晴らしい。お、これはどんな感じなんですか。ラーメン屋になりたい人を募集してですね、はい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 、もう一から、はい、もうラーメンの経験ない若者を募集して、はい、塚田さんが全面支援していくと、はい、お、なるほど。だから、ラーメン店をオープンするまでみんなで応援する。お、なるほど。今まではこう、うん、若いラーメン店主、成り立てのラーメン店主がこう巌流島に出て育っていったとかいう、ひよこ、ほんで鶏になっていくみたいな感じのストーリーがあったけども、うん、卵からいっちゃうか。卵からですね。これ面白いじゃないですか。これは塚田さんちょっと全面支援ですけど、これねぜひやりたいですね。おおおお、採用？これもう採用です。あ、採用です。これも拍手、拍手、拍手ですよ、採用。この三宅さんのアシスタントオーディションと、このラーメン屋育成プロジェクト、ぜひ今年1年かけて、あ、ありがとう、ちょっとやっていきましょうよ。お、いいですね、決定。というわけで、私セボンタが考えた新企画にて、ラーメン屋さんになりたい人を大募集。年齢や経験は一切問いません。ラーメンへの熱い思いのある人をお待ちしています。皆さん、どしどしご応募いただきたいのでですね、はい、あとこんな企画を、みんなのラーメンでやってほしいという方がいましたら、重ねてね、応募したいなと思ってますので、皆さんどしどしとご応募ください、はい、さあこんな感じになりましたけども、いよいよですね、みんなのラーメン10年目スタートいたします、ね、また、1年ですね、元気にラーメンを食べて、信州のラーメンをですね発信していきたいなと思っております。それでは皆様、さようなら。ラーメン